大谷翔平選手が、自分のシューズを英語で解説、白地にドジャーブルー、そこのスパイクはかなり平らにしてるんだ。これが快適なんだよ。そして後ろには僕のロゴがあるんだよ。と流暢な英語を披露した。実況アナは翔平がかなりいい感じの英語で話せるのが分かりましたねと話した。どんどん英語話してほしいな。安心感と同時になんか嬉しいわ。靴はめっちゃかっこいいよな。こういう姿もっと見たいわ。話し始める前の舌打ちみたいなやつも海外の人の話し方のそれやん。ネイティブの発音で綺麗やし。大谷の英語いいな。こういう姿どんどん見せていこう。アクセントがちゃんと LA でかっけえわ。貴重な英語もこれからはどんどん増えていくんかな。だから俺は大谷に英語で話せと言ったんだ。って例のキャスターが後付けしてきそうやな。通訳いなくても大丈夫やん。隠れてるロゴをさりげなく見せるのとか、ニューバランス喜んでるよ。発音カリフォルニアっぽくて良き。自分のロゴアピールかわいいな。英語上手やん。大谷ってほんまに多彩すぎるわ。通訳いらんな。ネイティブのようにはいかないかもしれんけど、生活や選手間のやりとりには全く支障がないレベルやな。選手たちもこれからもっと話しかけてくるだろうから、ますます上達しちゃうやろな。変わったな。もう通訳に頼るのはやめたんだろうな。ナイキのジョーダンブランドみたいになれるかは、ニューバランスの栄養力にかかってるぞ。あんなことがあっても大谷は本当に乱れない。すごい精神力やわ。最後へへへって照れ笑いするのかわいいな。こんなにスーパースターなのに飾らない大谷翔平、こういうところがほんま好きやわ。大谷めっちゃ英語喋っとるな。今までは日本語のインタビューしかなかったけど、これから何度も聞けるんかな。バリバリ英語喋れるんやな。ここまで喋れるとは思ってなかった。これだとある程度は通訳いなくても大丈夫そうやな。